のストレート打って、そこで止まってるやん。そこからもう一回蹴ってジャブでいいんだよ。そう。いけるいける、もう一回ね。右のストレート打って、ストローとか、あと右のフックかわされてね。そこから左フック、下半身ついたら、もう一回左飛んだのもいいし。多分一回じゃなかなか当たらないんで、二回とかさ、うん、やったれば。ジャブももう一回じゃ届かないと思ったら、1、2とか、うん、入ったってもいいし。じゃあ、ジャブ2回行ってくる。パンパンで。パンパン。そうそうそう。もう一回ジャブ2回です。パンパンで、2個で思いっきり払う。そう。上は逃げるけど、腹は逃げるから。うん。やってね、ジャブ2回上にパーって、自分も逃げるで。パンパン。ナイス。そう。それが追いかけないとか。追いつかんから。うん。それも使えて。2回こう。パンパン。ナイスって感じだ。そう。追い出しが早ければ早いほど当たる。うん。遅いと当たらんから。うん、ジャブ2回パスパス、そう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 いうそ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 うね、結構追える感じかなと思ったらダブルジャブもう一回、はい、ボディストレートって感じだけ、うん、自分が結構もうすごい早くも追いつけてるなと思ったらボディストレートで変えてもいいし、ジャブ2回パスパスポッてやつをすぐ追い打ちますから、うん、最初から顔面狙うんで避けられるから最初はこのジャブ2回ジャバってやって、ガンガン、うん、それでもいいし、どっちでもいい。自分が追える自信がなかったら、最初これで追って、ね、もう完全にトライ出すかなと思ったら、ボディストレートで変えるとか。そうなんで、ナイスナイス、そうそうそう。足強いんやからさ、もったいないんやから。で、そのままジャブ2回ジャバっていって、よし、そうそうそう。で、横もやってみるから。ちょっと逃げる範囲ですね。はい。ガンってほら、届けん。うん、な感じとか、うん、でジャブも普通にジャブ、顔を狙ってジャブで、何でもいい何でもいいジャブやっていくね。そう、それも真正直に顔面打ってるもんで、変わりがよ。自分の技とかでいきなり食ってる。で、それをフェイントとか一回入れるとか、いいよいいよ。大丈夫、大丈夫。いいよ、フェイント入れて、そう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 。で、今一回入れてから、フェイントで変わりがよ。ディフェンスしてね。うん。で、こっちがすごい動いてるなって分かるもんね。それで、メタにして、こうやってやって、っていうか、いける、うん、こっちが反応してる。いろいろ見たらいいよ。はい、いいよ、やってみて。そうそう、こうやって、あ、今こっち動いた、みたいな。で、のをなんか、うん、なんか駆け引きで。で、広いよ、広いよ。こうやってジャブ、打つふりして、ピクッて動いて、こっち回る、こっち回る。で、なんかこう、ね、自分の方が狭くなるよ。っていう感じで、場所の広いところに行った方が有利。っていうのを次のスパーリングで、引き出してください。